りそうなんだなんてね。本人も知らない僕が出来上がって違う自分存在するよ。何が本当なんてどうでもいい、分かってもらおうなんて無理なんだ。倒れていく悪意のドミノ、ドミノを立て止められない。訂正したとこでまた同じことの繰り返し、もうそういうのうんざりなんだよ。誰もが母ちゃん鳥みたいに風の向き次第で、漏れない秘密いつも続けて、口が固いやつなどいるものか、もう誰が味方かなんてどうでもいい、損得は関係ない、信じる信じない無責任な友達ごっこ、肯定も否定も嘘も都合のいいようにされるだけ、もうそういうの勘弁してよ。全てがフィクション妄想だって、大人げないイノセンス、嘘とか欺瞞に溢れる世界、綺麗な川に魚はいないとしたり直して、誰かは言うけどそんな汚い川なら僕は絶対泳ぎたくはない。みんなこそ可愛いもんだ。